海外の高校球児が日本の野球に初めて触れました。今日の特集です。スタジオには取材していた青柳リポーターです。まずはこちらの地図をご覧ください。日本から遠く離れた東ヨーロッパの国セルビアです、セルビアが所属していた旧ユーゴスラビアでは1990年代民族の対立から激しい内戦が起きました、中でもセルビアはコソボ自治州の独立をめぐる紛争で NATO 北大西洋条約機構による空爆を受けました。瓦礫の街となったセルビアで今野球の裾野が広がりつつあります、野球の歴史が浅いセルビアの少年たちにとって WBC に連覇した日本は憧れの国です。先週高校球児が来日し関西の高校生と交流しています。先週土曜日セルビアの野球連盟が選抜した高校生12人が日本の高校を訪ねました。おはようございます。初めて見る日本の野球、いきなり驚きます。彼らが来日したのは先週金曜日。招いたのは JICA 国際協力機構のスタッフ辰巳智之さんです。元高校球児だった辰巳さん、セルビアに勤務していた時地元の野球チームからコーチを頼まれました。セルビアの野球の裾野を広げる助けがしたい。今回の来日は辰巳さんが有志に呼びかけ実現しました。セルビアの、次の世代を担う若いプレーヤーに、ぜひこの野球が非常にメジャーである、この日本という国に来てもらって日本の野球というものを感じて何か得てもらえたらなというふうに思っています。この日訪れたのは甲子園に出場経験のある高校。試合形式で練習に参加させてもらいました。日本の高校生の動きをじっと見つめているのはスタイッチ君。ポジションはショート。早速軽快なグラブさばきを披露しました。バッティングにも自信がありますがヒットを打つことはできません。打撃でも守備でもレベルの差を実感した高校生たち。17対0になったところで試合形式の練習は終わりました。思ったより速くてとてもいいスローイングだなと思いました。野球に対して真摯に真面目に取り組む姿勢が見られましたのでどんどん上手くなると思いますよ。日本の野球に初めて触れた高校生たち、練習の仕方を教えてもらうなど最後まで積極的に話しかけていました。もう一つ彼らが日本で楽しみにしていた場所、それはスポーツショップです。I'm happy セルビアには野球道具を扱う店がありません。豊富な品揃えに圧倒されるばかりです。
Baš mi se sviđa. Ekstra. This is batting gloves, right? No, sliding. Sliding. Yes, sliding. Pravo da ti kažem, nisam bio puno prodavnica bejsbola. ショートを守るスタイチ君のお目当てはグラブ。グラブを使いやすくする機会があることに目を見張っていました。Super je, ne mora. Super. Jako dobre rukavice. Taman. 予算は2万円。スタイチ君は買えるだけの野球用品を手にして帰りました。セルビア野球の未来を担う高校生たち。来週月曜の帰国まで関西の高校生たちとの交流が続きます。Oni igrači, oni su jako jaki za nas. I znam isto ovde kao, ovde isto jako su dobre igre, jaki su lige, kao na primjer Tokyo Giants, Hanshin Tigers, i oni su jaki, volio bi, kad bi uspio da igram za njih. セルビアの高校生たち、実は今まさに阪神戦を甲子園球場で観戦しているところなんです。そうなんですね。まあでも遠く離れた国の高校生がね、こう野球というスポーツを通じて、同じグラウンドで同じルールでこの汗を流す姿っていうのがとっても清々しいですよね。そうですね。このセルビアでの野球の認知度というのはどのぐらいのものなんですか？実はセルビアでは水球ですとかサッカー、バスケットボールなどが人気で、野球についてはまだほとんど知られてない、広がってないっていうのが現状なんですよ。でセルビアの子どもたちにとっては、私たちですとバットを持つですとかグラブを持つというのは、当たり前というか非常に馴染みのあるものですけれども、少年時代はね、みんな持っていましたよね。でもセルビアの子たちにとってはそれ自体使うことが面白い、珍しい、特別なことっていう気持ちなんですね。少しずつ増えているんですかね。そうですね、そうやって広がっていってます。はい。帰国したら、ぜひね、この日本で感じた野球の魅力をね、伝えてほしいですよね。ここまでセルビアの高校球児の話題、青柳さんでした。